皆さんこんにちは。今日なんですけど、まず最初にインスタグラムの方をしてますので、よければフォローの方お願いします。このような感じで普段の仕事の溶接ビードや、この前初めて塗装盛りに挑戦してみたんですけど、こんな感じで挑戦してみたビードの写真なども載せていますので、よければフォローの方お願いします。 YouTube には載せていないようないろいろな種類のビードなども載せていますし、これからもどんどん投稿していきますので、よければフォローしていただけると嬉しいです。で、今日の動画なんですけど、貝先だけが取られた状態で裏波を出す必要のないパイプの仕事っていうのがたまにあると思うんですけど、それのきれいにするコツを紹介していきたいと思います。で、まず最初に貝先を取った状態で裏波を出さずにステンレスのパイプをストリンガーで溶接する方法とローリングで溶接する方法、そしてきれいにするために貝先をまず埋めてから2層目を仕上げるという方法を紹介します。で、その次に鉄の SGP ガス管を隙間を空けずに貝先だけ取られた状態で一層で仕上げていくという方法を紹介します。鉄の方も切りながらのストリンガーと連続でのストリンガー、そしてローリングで仕上げる方法を紹介していきたいと思います。僕が普段する仕事では裏波を出さないでいいという仕事はあまりないのですが、そういう仕事も結構あると思いますので、よければ今回の動画参考にしてみてください。それでは溶接映像に移りたいと思います。こちらが今回溶接していくパイプです。ステンレスの方が 3mm で、鉄の方もガス管ですので 3mm ぐらいだったと思います。で、このぐらいの貝先で溶接をしていきたいと思います。まずストリンガーで溶接をしていくんですが、ストリンガーはこのような感じで溶接をしていきます。トーチの角度にも注目しておいてください。で、今回鉄もステンレスもどちらもタングステンは 6mm ぐらい出した状態で、ノズルは8番を使用して溶接していきます。それではまずストリンガー法でステンレスのパイプを溶接していきます。電流は 130A で、使用している棒は 3.2mm です。貝先が取られていますので 3.2mm など太めの棒を使用すると棒を送らなくても綺麗な高さで溶接をすることが可能になります。で、このように切りながら溶接をしていってください。で、電流が少し高めなのは電流をある程度高くしないと幅がすぐに出ませんので、綺麗なビードになりにくいです。なのですぐにビードの幅が広がる電流に設定しておくと綺麗な見た目になりやすいです。で、この溶接方法は少し焼けますが、3洗いなど焼けを取っていただくとかなり見た目は綺麗な見た目になります。ただしトーチの角度を真下に向けすぎたり同じ箇所で炙りすぎてしまうと汚りが出にくくなりますので注意してください。で、この次に貝先をまず素早く埋めてから溶接をしていくという方法を紹介します。貝先をまず埋めることでより綺麗な見た目にすることが可能になります。なので仕上げのみの配管で見た目をきれいにしたいという方はこちらの方法をまず試してみていただけるときれいに仕上がるかなと思います。それとこの方法は隙間を空けないでドンつきの状態で裏波を出す際に隙間が空いていると途中で穴が開いてしまうことがあるんですけど、その穴埋め作業にも使用することができるので覚えておいて損はないと思います。で、この作業は貝先を埋めてつらい位置に仕上げるというのが目的ですので、電流はあまり焼けないように低めでいいですし、このように素早く小さくローリングをしながら進行してください。棒はたまに入れる程度で大丈夫です。で、安定しやすいので僕はローリングで素早く上がっていきますが、ストレートで穴埋め作業をしても大丈夫です。で、貝先を埋めたビード外観がこのような感じになります。もうほとんど焼けていませんので、すぐに上から溶接をしてもある程度綺麗な見た目の溶接をすることができますし、貝先がなくなりましたので棒の馴染みもいいですし、汚りもしっかりと出せて綺麗なビードになりやすいです。そして先ほど貝先を埋めたところの上からローリングで仕上げていくんですが、手の動きはこのような感じでローリングをしていきます。今回は少し細かめでローリングをして溶接していきたいと思います。それでは溶接していきます。電流は 80A で、貝先がもうなくなりましたので使用棒径は 2.4mm で汚りが出せますので 2.4mm を使用していきます。この穴埋め作業がないと棒がとても途切れやすくなってしまいますので、棒がすぐに途切れてしまってデコボコのビードになりやすいという方などはぜひこの方法を試してみてください。そうすることで棒を送らなくてもつけたままでも安定した綺麗な溶接をすることができます。
で貝先を埋めた上からローリングをしたビード外観がこのような感じです。普段はもう少し粗めに溶接をするのですが、今回は細かめで溶接してみました。貝先埋め作業をした後に全く冷やさずに溶接をしたのですが、冷やすともっと光ると思います。で目の細かさはこのような感じです。でこれが一周巻き終わったビード外観です。半周ストリンガーで溶接をして、半周はローリングをしています。鉄の方は貝先埋め作業をしなくても電流を上げれますので、貝先埋め作業をせずに溶接をしてもある程度綺麗なビードになるのですが、ステンレスで綺麗に仕上げたい場合は先ほどの映像のように貝先埋め作業をしてから溶接をするようにしてみてください。3分ぐらい冷やしたんですが、3分ぐらい冷やしただけでも少し色は綺麗になりました。次に貝先埋め作業なしでローリングで仕上げていく方法を紹介します。こちらの方法を僕がやる際は電流は少し高めに設定します。その理由なんですが、少し高めにしないと棒がとても途切れやすくなってしまうからです。なので棒の馴染みを良くするために貝先埋め作業をしない場合は電流を少し高めに設定してから溶接をします。電流値などを参考にしてみてください。こちらが貝先埋め作業をしなかった場合のローリングをしたビード外観です。やはり棒の量を貝先埋め作業をした時よりも送らないといけないので、ビードは黒くなりやすいですし、棒が途切れてしまったらそこだけデコボコになりますので、ビード外観が悪くなる可能性は高いです。次にこちらのパイプをまずは切りながらのストリンガーで溶接していきたいと思います。溶接電流は素早く幅を出したいので 180A で使用棒径は 3.2mm を使用していきます。この方法なんですが、統治角度に気をつけてほしいのと、幅がすぐに出てくれますので同じとこで炙り続けないようにしてください。ステンレス同様炙り続けると電流が高いのですぐに裏に湧いてしまいます。でこのようになるべく均一の進み加減を維持しながら切りながら溶接をしてもらえばいいかなと思います。この方法はかなり早いです。で 2.4mm よりも 3.2mm ぐらい太い棒を使用した方が貝先がすぐに埋まり汚りもしっかりと出ますので、なるべく太めの棒を使用してみてください。で切りながらのストリンガーのビード外観はこのような感じです。で次に連続でのストリンガー法を紹介していきます。溶接電流は先ほどの切りながらよりも 30A 下げて 150A です。でこのように進むたびに棒をちょんちょんと入れて進行をしていきます。このビードの見た目はかなり綺麗って言ってくれたり好きと言ってくれる方が多いので、この方法をマスターして綺麗な溶接をしてみてください。僕も切りながらのビードよりはこちらのビードの方が好きです。ただし切りながらの方法はオールポジションで溶接できるのですが、この連続での方法は回転付けの場合じゃないと難しいと思います。そしてこれが連続でのストリンガー法でのビード外観です。このような感じで V ビードに近いような見た目のビード外観になります。この方法も早いのですが溶け落ちのリスクがありますので、あまりうまくできない方はスピードも速いので切りながらの溶接方法をおすすめします。で僕が普段浮かしで溶接をする際のトーチの角度はだいたいこのぐらいの角度で溶接をしています。このタングステンが真下に向きすぎると幅が狂いやすくなったり溶け落ちしやすくなってしまったりするので、このぐらいの角度で溶接をしてみてください。で次にローリング法でのガス管の溶接方法を紹介していきます。電流は 110A で棒はもう 2.4mm でもいいんですが、あまり送らず仕上げたいので僕は 3.2mm を今回使用して溶接をしています。でステンレスの場合は貝先埋め作業がないと棒が途切れやすいですが、ガス管など鉄の場合は電流を上げれますので、このようにきれいに棒が馴染んでくれます。ただしアーク調が不安定すぎると棒は途切れやすくなりますので、
アーク調が不安定な方はぜひこちらの動画を視聴してみてください。棒が途切れる原因などを詳しく解説しています。で、ガス管をローリングで溶接する際はなるべく粗く進むことを意識して溶接してみてください。ガス管などはすぐに熱が入りますのでとても滑りやすくなってしまうので、粗く進行するととても滑りにくくなります。そしてツヤも出た綺麗な見た目のビードになりやすいです。焼けすぎるととても滑りやすくなるし、ビードの見た目もとても酸化しやすくなりますので、粗めに進行することをお勧めします。で、ローリングの時の粗めの手の動きはこのような感じです。鉄のローリング動画やローリングのおすすめ動画はこちらですので、こちらの動画も良ければ参考にしてみてください。はい、これで今回の仕上げのみの配管を溶接する際の紹介動画を終わりたいと思います。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録とグッドボタンの方良ければよろしくお願いします。それでは今回も最後までご視聴ありがとうございました。